うしてここがこんなにマジカルかって。そう、それにはあるストーリーがあるんだ。ずっとずっと昔のこと。それは海を吹く風だけが知っている物語なんだ。ほら、聞いて。遠い遠い昔のこと。火の精と水の精は全く別々の違うところで暮らしていました。二人はお互いの顔を合わせることさえありませんでした。ところがある日の